おはよおはよう。今大丈夫？う。俺今がっつり放送中だけど大丈放夫送中なの？だよ。いいよ。俺放送中で構わないんだったら。ダメ。放何？送外の話。放送外の話なの？また今度。はいはい。まあでもせっかく電話したから。今何やってたの？昨日トレーニングで疲れて寝てたよ。昨日俺の神回見なかったの？何？神会あったの？ドルさん。あったよ。何昨何？日さ、俺、初配信やってたの、普通おに。う。おう。そんで、普段絶対行かないんだけど、なんでかわかんないけど、滝沢通りにいたんだよ。そしたら、なんか、鳩が来てさ、あ、なんかね、コメント慎吾で、が。ドレさんの放送面白かったって来たわ、そういえば、ただ、外俺配信のが。放送じゃない、関慎吾の枠なんだけど、はいはいはい。なんかさ、別に普通に、たまたまよっさんたちが早く来ちゃったから、なんもやってなかったの、ぐだって、カスだから。みんなカスだから全然グダくて。でも閲覧がさ、700から減らないんだよ、全ほうほうほう。竹然。下なん通かり。さ、やっぱやんないと悪いなと思って、渋谷のハチ公の方行って回ったの。で、素人誰か捕まえてさ、なんか怒んないかなと思って、やってたら結構取れたかってさ。何をやったの？具体的には神回って。2000人ぐらいいるそのハチ公前の人の前で、拡声器あんじゃん。機械の方がメガホンじゃなくて、機械のメガホンね。機械のメガホン？拡声器、警察拡とかが声使器？う。あわかるわかる。れで、そのドレノシア食堂、55歳無職ですっていう、ドレノシア放送、ふわっちで放送中ですって。それを関慎吾と、もう一人、トム意見にやらせたんで。あ、それドで、ルさんがやったわけじゃないんだ。いや、ドル、俺はやったよ。俺がやったんで、最初に。結構しつこくやったんだよ。俺に来るか来ないかぐらいまで。そんで、相手も飛んだから、関慎吾に、お前がお前がっていう SE を、これマイクでやれってやって、結構マイク芸で引っ張ってさ、あとなんかブラブラしてたら、千本桜って聞いたことあるんでしょ？あるあるある、千あの本バンドの桜。さ、山岸さんのドラマーさんがさ、なぜか俺たちに声かけてくれて、嘘、千本桜のバンドのドラムが声かけたの。企画内容が、すっごいくだらんくて、関慎吾は髪の毛を黒と金に染めたから、ヒカルと間違われるかって、ヒカルって言われたら企画、なるほどなるほど。呼ばれるまで帰れないっていうのやったんだよ。だ俺と合流して開始5分で、ヒカルって言われちゃって終わっちゃったんだよ、企画が。なるほどなるほど。で、へこんだんだけど、もっと人が多い渋谷行ってやってみようよっつって、なるほど。こすったのね。で、結構ね、言われて、それがきっかけで話して面白いコラボとかいろいろできて、へえ。フリーハグの人たちに関慎吾たち貸したりとかさ、いろいろやってね、結局ね、合流してから700から下がんなくて、700、805時間キープしたから。すげえ。ていうか、慎吾さんとの絡みだけでね、熱いもんね、ドレさんと慎吾さんで。いや、でも、トム池がいて、あれがアンチ吸収してくれたから、すっごいやりやすかった。まあ、2人それだっあるたらよきつね。かったと思うよ。そうだよね、そうだよ。やられキャラ一人欲しいところだよね。そうなんだよ ね。叩かれキャラで。よかったじゃん。かつ、神回的に、ツバニャンが渋谷にいたんだよ。へえ、面白いじゃん。まあ、全然絡まなかったけど、ハトが来て、もしかしたら絡むのかなっていう流れで、結構面白かったんだよ。絡まなかったの、結局。だって向こう20、山手線一周やってんの。ああ、そっかそっかそっ本当か。に偶然だったの。た偶だ。然ね。俺たちをとかじゃなくて、たまたま渋谷からだった。それで向こうにもハトが行ったけど、そのつまり多分読みもしてないし、まあまあまあね。そのまま行っちゃって、で、あ、そういえば企画でやってたなって思い出して、トム池が放送を乱してさ、俺ブロックされてるか見えなかったんだけど、もう原宿行っちゃいましたっつったから、じゃあもういいねっつって。すれ違っただけなんだね。ニアミスだけだったんだ。でもそれでいいし、今ほら、今月みんなマンスリーリスカンで結構頑張っガチになて。ってっから、金梅さんもよっさんもね。変な絡み方するとさ、つまらんだって、
多分3位とかにつけるポジだから、うん、そうだね、ツバニは持ってるもんね。でもほらお金が絡んでくる話だから台本崩しちゃったらさ、うん、あ、まあね、収集つかないから変な絡みしなくてよかったんだけど、うん、まあね、まあね、俺は全然800キープしてたの。おお、向こうは300、200、300で全然だけど、やっぱりツバニ持ってるからさ、うん、今回あのアイテム関係ないじゃん、純粋な。そうだよね、リスは。え、1位200万もらえるんでしょあれ。2位が150とかでしょ。やば、3位まで100万でしょ。やば、10位が10万だから、めちゃめちゃ熱いじゃん。あ、俺ら関係ない。まあまあまあ、11入れない。まあまあまあ、近藤組長が今1位でしょ。あ、そうなの、近藤が。いや、昨日バズったから。知らないの、お前。知らない、全然もう興味ない。宮城くんと喧嘩台本で、へえ、そんで、みやびくんとこ3400来て。マジで？みやびが。みやびくんが3400来て、それでうまく今度、台本じゃなくて普通に今度見ててきついで、2500、600来てたよ。喧嘩してんの？いや、だから大阪に今度がいたから、やるんじゃないかっていうので、おう、まあ、今思えば多分、ただの喧嘩台本だけど、でもみんな、うん、あの辺なんだと思って、うん、でお前ダメ出ししようと思って、ダメじゃん、そこでつけなきゃ、嫌いだから見てないとかじゃなくて。え、なになになに。いや、お前の相手、近藤じゃねえだろっていうとこじゃないの、そこ。ああ、そういう流れね。向こう3400来てんだから、それ、うん、あ、乗っかれよってこと？乗っかってもらっちゃえばいいのにっていう。爆睡ではもうトレーニング、もう超ハードにやってるの。まあね、だけど、後付けでもいいから、うん、じゃあ今日放送だおんなよ。じゃあそれさ、便所さんとも話したんだけどさ、全然さ下手くそでさ、もう俺の対戦相手なんでさあんな下手くそばっかりなの、配信煽っても煽っても響かねえしさ、ダメなんだよもう、クソだから。でも、うん、実際向こう3400持ってたんだよ、うん、1日だけだけど、たったの、うん、それで引き継いで、うん、まだ300、400残ってるよ。いや、残ってないでしょ。さっき見たら30だったよ、みやび。だから、うん、そこがまた笑けるんだけど。持ってるわけないじゃないですか。3400もいたのに、結局通常に戻るっていう。そうだよ。一瞬で戻すんだよ。面白いんだけど。すごい実力で、逆にどうやってやんだよっていう。近藤くんだけがさ、得したんだよ、今回。いや、ていうか、近藤うまいもん。いや、うまいっていうけど、うん、もう昨日で下手だから、そのネタ引っ張んないから、また400とか持ってたよ。だからキープするのが、それ一瞬沸かせるんだったらさ、誰でもできるよ。誰だってできんじゃん。そう、キープキープだよ。だけど、ワゾンもったいないよ、乗っかんないと。寝てたんだもん、しょうがない。だからそれ、今放送でいじりゃいいじゃん。あいつ3400呼んだって聞いたけど、今30年来てない。誰も興味ないでしょ。ボコすかどうでしょ。そんなこと言ったら試合になんないじゃん。誰も興味ないでしょって本人が言っちゃったら。もうチケット売れてんだからいいじゃん。いや、そうだけど。いいんだよ。もうボコボコにするだけだから俺。まあそれはそうだ。本気でボコすことしか考えてないもん。だからいいじゃん。だってチケットはあれでしょ、1500枚だったよ、問い合わせ。じゃあ今度さ、閲覧で行こうよ。うん、3万狙おうよ、みんなで。みんなで。あるじゃん、金梅さんの屋形船会盛り上がるでしょ、絶対。だ、その流れでさ。誰来んのあれ。わかんない。俺もわかんない。でも、20人ぐらい来んでしょ。いや、もう5人キャンセル出たから15人だし。アイコが来るとか言い出したから、それでキャンセル相次いで。ユイガも来るはずだったけど、ユイガもキャンセルだったし。で、そのアイコが、まさかのキャサリンが嫌だって言い出して、キャンセル。キャサリンはなんでかっていうと、ヤマトがほら、うん、キャスバーつながりでさ、幹事に確認取んねんって呼んじゃったのよ。あ、で、一回大人でさ、来ていいよって言ったのに、まあね、やっぱお前っていうのも、しかもヤマト幹事やってくれてんのにさ、一人ぐらい、まあね、ヤマトワークがあってもさ、うん、まあでも流れ的にキャサリンはねえわな、このメンツで。でもそこはヤマト配信者じゃないからさ、そこまで忖度しろっていうのは無理じゃん。まあね、まあね、幹事丸投げしたんだから一人ぐらい入れてもいいだろうと思うのが普通じゃん。まあね、やっぱ可愛いんだからさ、まあね、
ヤマトにしてみたら一緒に働いてたから、うん、そうだよね。だから俺らも何も言えなくてさ、で結果アイコが抜けることで、アブハチ取らずだったの。アイコも来ない、パイセンたちも逃す。でパイセンたちもアイコが来ないんならじゃあってもうならないから。ああ、よ何予算は来るの？予算は来るって聞いてるけど。まあまあ当日まだ分かんないよね。いや予算あのギリが大か来るでしょ。ああまあ予算裏切らないか。うん、だってそうしたらまた一人穴開くんだ。まあやり返すとも面白いけどさ、忘年会のお返しやっても、うん、今回だってもうエサヤカと Q でもう決まりだもん。いいじゃんいいじゃん、メンツいいじゃん。どう転んでも面白いじゃん。誰と絡んだってエサヤカと Q で1万いくでしょ、うん、まあ行くんじゃない。ミラーとか全部入れればさ、うん、行くだろうね、うん、まあみんなつけるだろうけど勝手にそれ合計すれば1万ぐらい行くよ。まあ行くだろうね。うん、なるほどね、うん、今何人来てんの。今キツネ枠で64人。まあ朝だもんな、月曜の朝だもんな。じゃギター弾いてて歌ってたの。なんだそれ。 あれなんでやんの。ねなんかね、心のバランス取る。歌うと あね好きだからって。じゃあのね、それいいとこついてて、ドルさん本音を言うと、うん、アンチからコメント聞きすぎてて、うん、アンチに嫌がらせをしたくなるの。ああ、わかる。すげえ。何が一番効くかっていうと、放送を見ないことじゃん。でも何やっても見るけど、歌の時だけは絶対に来ないの、あいつら。まあ、そう、ね。そう。だからね、心のバランスを、だから、予算のゲーム配信と一緒なんだよ。あ、まあ、わかるわ。そう。心のバランス取るために。これ多分配信者しかわかんない。これわかんないよね、絶対ね。そう。もう、バランスのためだよ。歌いたいわけじゃないんだよ、別に。だ俺んとこもやっぱカラオケの時は誰も来ないもん。アンチも来るも誰も来ないもん。俺だけがこう心のバランス取りに行って思いっきり大きな声出して気持ちよくなって、そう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 、で俺2桁になって焦って家帰ったけど、ね、やばいと思ってこれはやっちゃいけないんだと思って。そうそうそう、やっちゃいけないコンテンツってあるよね。あるね。あるよ。人によるけどね、テルとかも歌うまければさ、うん、あ、そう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 、成立するけど、そう、ちょっと俺二桁になってビビって帰った。誰も求めてないんで、ドルさんのカラオケ求めてなかったんだよ。俺結構好きだけど、ね、俺は囲い放送じゃないけど、うん、わざわざあのテッドまで仕込んでいったんだよ。マジで、いつも人形連れてるっていう設定で張り切ってやったのに、80何人だってやばいと思って滑ったんだ。もうこれ切るわっつって速攻家帰ってやり直して。で人ってさ、そういうきっかけで落ちてったりするんだって。いや、するするする。気づいてないところで。いやいや、本当にそうだよ。そうそうそう。昨日も紙一重だったんだ、もう、うん、置物無能無能で。ああ。3人揃ってガン首揃って何やってんだって俺が切れて。おう、55歳、無職、どれの深夜食堂、ふわっちで放送中ですってやって、ぶち切れても、何かが降りてきてさ、覚醒したんだって。開き直ったんだ。あるよ、わかるわかる。部屋中で、うん、もうマイクとかなしで叫びまくって、うん、ここに YouTuber のヒカルがいますよって俺が怒鳴って、うん、その女の子たちが、ヒカルってなる。でもさ、関寸吾がさ、うん、もうどれさんやめてくださいって言って、うん。いい かみ合わせっていうかね。そしたら、うん、山岸の人が、ヒカルさんですかって、まさか来たんで、向こうから。でも、それはあれしょ、慎吾さんのこと知ってて、違う。あの、酔っ払ってたから、ヒカルだと思ったの。本当に思ったんだ。奇跡的な神会だ。目が悪い人だったの、多分。それで、俺がまた山岸を知らないから、君どんぐらいの箱でやってんのって聞いちゃったんだよ。ああ、で、失礼だな。関慎吾ってすごい有名だから、あの、ツイッターのフォロワー8000いるから、フォローさせてもらえばって言っちゃったんだよ。うわぁ、超失礼じゃん。いや、だから、その人はシャレわかる人で、ニヤッと笑って、キャパどんぐらいの箱でやってんのって言ったら、埼玉スーパーアリーナで作ったから、片言じゃねえなと思って、すいませんっつって、そしたら、下がみんな山岸さんって言い出してさ、やっぱああいうことあんだよ、歩いてると。いや、奇跡だね。いや、でも、金梅はやっぱり、ほら、浅野忠信だって、俺はちょっと下がるけどさ、でもやっぱ、持ってるか持ってないかで言ったら、昨日は持ってた、持ってたね、面白いね、それね。あと、アッカさん覚えてる？ああ、ベルナール・アッカさんでしょ。
あの人にも昨日偶然会ったし、またみんなでやろうっつってたよ。あ、本当に？うん。うん、okay. で、やろうよ。やろう。達彦激減らってるよ。まあでもほら、問題が繊細だからさ、まあね、あんまり、達彦本当にちょっと、危ないからさ、あんまりこう。メンヘラキッスだからね。でもほら、あいつもほら、出し切っちゃえばさ。いや、だから一回全部ぶちまけりゃいいんだよ、本当に。心の整理つかないんでしょ。まあ、わかるけど。まあ、ちょっと、俺はよくわかんないけど、彼にもいろいろ事情があるんじゃない？だから、まあ、ちょっと、もうちょっと待てばいいんだよ、別に。そんな慌てなくてもさ。一番ワクワクでやればいいんだもん。そんな慌てないで。みんなやっぱ、真相っていうかさ、どうすんのか聞きたいだろうしさ、便所もほら、待ってるよ、みたいな感じで。どれもだから捨て頃出んだよ。え？リザーバーで。どれさんが？うん。え、リザーバーで決まったの？うん、3人、ライト級と俺がミドル級で、ヘビー級がセイジさんで、セイジ、ナオキ兄さん、どれさんに決まったんだ、ザ3人。で、ナオキ兄さんはリザーバーじゃないでしょ。その会場から相手を。リザーバーが扱いだったんだよ、最初。いや、もう今は会場から、うん、俺とかじゃなくて、うん、リスナーさんっていうか見に来てるお客さんで、うん、その場でサインしてもらって、うん、え、じゃあもう一人のリザーバー誰よ。知らん、なんか聞いたけどよくわかんない人だった。なんか軽い系の人。へえ。あ、じゃあ会場来るんだ。うん、でも実際は、うんうん、もちろんほら前の時みたいに誰か怪我したりとかさ、うん、え、だったら直樹兄さんのやつに出ちゃえばいいじゃん。ビール飲みたいっつって直樹兄さんボコしちゃえばいいじゃん。でもそれもさ、なんか、うん、せっかくリスナーさん枠なのにさ、うん、俺だって秒だもん、本当に。いや、秒で倒せるでしょ。だからそれがつまんないから、でまた2ラウンドまで引っ張ればさ、予兆だろ何だって言われるんだからさ俺何もうまみないもん、なんとかなんて。まあそうか、だって石川くん敵回すだけじゃん。あ、まあね、まあね、まあね、潰しちゃうよね、顔をね。だから、一応俺現場入るけど、多分ずっと青コーナーかコーナー行ったり来たりして、グローブチェックとか、まあ、バンテージの巻き方とか、その辺からでしょ。まあ、あれか、裏方系の。必ずテンパあるから、うん。で、最後だけ名前紹介してこないと、別にギャラもいらないし、全然、一応体作ってるよ、もう。16まで来たから、あと1キロだから、お前らと全然もうスパリングできるしさ、6月までに俺も上げていくけど、万が一があるから。ねえ、怪我とかあるからね、そう、リザーバーだから。だからそれは出るつもりでやるけど、まあ別になかったからどうっていうのもないからさ。OK。多分、オーラスだけみんなリング上がって、まあそうだね、いつもの挨拶。3でみんなでっていう感じじゃない？多分そうだね。その時だけ、なんか、させてもらえれば、俺は別にずっと裏でいいから。昨日でね、俺覚醒したよ。いやいや、わかる。すげえ、なんか、もう降ってきたんだね、感覚的に。何かが降ってきた。いや、俺、だからわかるもん。うさぎ盗めとか、酒ぶっかけろとか、降ってる時あったもん、俺も。今ないけど。まあ、低燃費のやつもそうだろうし。そう。まあまあ、いたずら心だよね、なんか、神様のね。そうだろうな、見えてくるんだよ。あんなこと一人だったら絶対やんないのに、いや、その感覚は大手の感覚だよ。なんだったんだろうっていう。金梅さんイズムだよ、それ。師匠イズムだよ、なんとなくやっぱ引きの強さもあったし、まあ、結果論だけど、その山岸、後で調べたらとんでもない人でさ、千本桜って9000万再生とかね、これ。いや、めちゃめちゃだって、ニコニコ系で一番売れたアーティストでしょ。でしょ？だ向こうは、もしかしたら知ってて乗ってくれたのかもしれない。その、パチモンのヒカルで。いや、多分そうだと思うよ。だってあの人ニコニコ系の人じゃん。慎吾さん知らないわけないでしょ。俺はそこまで自分かんない。その人は、変なふうになんないように、酔ってたから間違えちゃったって言ってくれたけど。いや、それはネタだよ、向こうの。
で、俺がまたボケてるから、ノルさん天然だから気づかないだけなの。この人、この人、セキシンゴのことね、うん、フォロワー8000人ぐらいいるからフォローさせてもらえばっつって。くっそ恥ずかしい話だからね。この苦笑いしてた。ウォーレン・バフェットにこの人 FX ですごい稼いで100万稼いでるよっていう恥ずかしい話でしょ。俺コメントで俺焦ったんだよ。山見せだってさ、やばっと思って。しかも俺、君、どんぐらいのキャパで、箱で、上から乗っちゃったからさ。上からだな。しかもだよ、うん、俺ミュージシャンでもないのに、うん、どんぐらいの箱で鳴らしてんのぐらいの、まあ、ぐらい恥ずかしい。だからマウント取っちゃったんだよ。癖が出たんだよ、ネット民の。いや、びっくりしてたよ、向こうが逆に。いや、ビビるでしょ。この人なんか、うん、うん、ネタでやってんのか本気なのかっていうので、あ、この人本気だと思って、いや埼玉スーパーアリーナですって言ったら、これ俺キャパ知ってっからさ、3万5000だから3万5000だね、これもうガイタレだなと思って、ただものじゃねえなと思ってさ。ガイタレだと思ったんだ。すいません、いやガイタレでしょもうそのクラス。まあまあ、日本人でいないもん。まあね、うん、いやいろいろあって昨日面白かった。俺はなんかもう、うん、アイテムとか全然終わって、うん、面白かったよとかないと思う。そんな別になかった。あ、いやでもそれ大事よ。そういうことじゃなくて、うん、楽しい俺の中で覚醒したことが大事だ。大事大事、感覚ね、うん、やっぱいつもよっさん金バイザイルだったのに、うん、昨日はなぜか俺がやんなきゃっていう、二人とも回さなきゃでダメだから、いやだからいいと思うよ俺。あの慎吾さんとかさ、うんうんうん、トム池系ってさ自分で回さないタイプじゃん。そうそう、いやトム池は回すから。いやじゃあトム池は下手だけど回しちゃうけど、あのエセアカとかもそのタイプだよ。あの慎吾さんと同じタイプだから、うん、回しもできるっていうのは大事だよ、役割で。ああいう時に、え、だから俺がもう切って、うん、200切ってたから、みんなスンゴンとか集まってたからもう切って流して、うんうん、そんで750か800だってずっと文句言われてたけど、最初つまんないつまんないっつって、うん、じゃあもうフラグ回収するしかねえなと渋谷行ってさ、ワンちゃんも作って、ずーっと俺のこと煽ってた連中が急に変わったから。うん。あそこの、慎吾さんのところのリスナーは長いし、目が肥えてるニコ生系だから、認められたんじゃないの向こうに。昨日、うん、よかったね。うん、まあ、偶然なんだけど、ほんと。いや、あそこの層に認められるってすげえ大事だよ。あの、慎吾さん系とかって。うんうん、いや、今日相当来てくれたって、うん、慎吾から、慎吾の系ありがとうございましたっつって。しかもあそこのリスナー金持ってるし、あの笑いにうるさいし、うん、しかもね、いいところがよっさんと銀杯さんと被ってないそうなんだよ、完璧に。そうだね。そう。でもまあ別にそんな昨日だけでよくてさ、まあね、まあね、またあの、うん、つまんない経済の話が最後もうボロボロと終わったけど。あ、でもよそれ見てみたかったな、もったいなかった。いや誰か動画あげるし、セキシンゴの、うん、あの昨日の過去動画でめっちゃ面白いよ、うんうん、あ、そう、あれは見た方がいい。あ、そう。まあまあ聞いてるだけで面白いもんね。うん、いやそれを全力で俺がやったんだよ。その、うん、10人100人とかじゃなくて、推定だけど、何千人ってスクランブル交差点の真ん前じゃん。あそこのごった返してる日曜日の。それも、もうポリクルギリギリぐらいまでやったんだよ。1回2回とかじゃなくて、もういいよっつうぐらい。こすったんだ。55歳無職ですっつって。うん、でもあそこさ、ほら渋谷って朝礼とかで叫んでるから結構来ないんだよね、あの叫ぶ文化。いやいやいや、みんなめちゃくちゃ見てたって。まあ、見るでしょう、それは。そんなでかいだろ、ね、若い子がなんか言ってるのは見ないけど、おじさんが言ってたらなんだこれっていうので、うん、来たよ昨日は。よかったじゃん。あとはまあキープできるかどうかもまた別に、1回ぐらい誰でも宮城くんだけやれんだから、うん、宮城くんたちは、うん、3400出したんだから。あれはあれでしょ、要はぶん殴ってほしかったんでしょ、どっちかボコせよの流れでしょ、喧嘩の流れでしょ、要は。最近なかったから、ワクワクしたんでしょ、クモン流がやってたポジでしょ、だから。だから、みやびくんが一人で夜叫んでただけなんて、すごい冷静に考えると。来るわけないし。でしょ、だって殴っちゃったらさ、尿検までセットだし。
もうだって試合も流れてたはずさんにも。っていうことは、やっぱり近藤組長来なかったっていうことは、やっぱり尿検ビビってるわけだから、やっぱり黒なんだよ。俺さ、近藤組長の顔どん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 。いや両方。両方ね。両方危ないから。俺、近藤組長の顔色がどんどん悪くなってんの、すげえつぼるんだよね、あれ。いや、だから、年内アウトだと思うよ。いや、みんなそれ、みんなそう思ってるんだよ。これから来そうっていうところで、もう恐ろしいぐらい、マトリとか、まあそうでしょ、通報数入ってるでしょ、通報入ってるから、うん、そりゃそうでしょ、もうだから裏取ってる段階でしょ、うん、だけど3日空ければ尿検パスなんだよ。あ、そうなんだ。あ、うん、じゃあタイミングすげえ大事なんだね。だから逃げ足だけ確保しといて、うん、シャッピーがやったみたいに、うん、配信切って1週間逃げちゃえばいい。ああ3日なんだ。だってそんなの一般人だから、うん、マスクとサングラスで、うん、隠せばそこまで金かけて追っかけてこないから、国家権力なんて、うん、大阪でもどこでもいいけどさ、まあ、とんでもないとこ、山形とか北海道とか1週間逃げちゃえば逃げれるんだね。逃げられるね、2日3日空ければ。あ、毛髪なんてあんなの証拠になんないから、毛髪やっても尿検だけなんだ。だってお前が子供だとして 親がやってたとしてさ、うん、部屋で髪についちゃうことあんだもん、ぶってた。あ、だから証拠になんないんだ。だみんな頭そってから自白してるだけで、うん、実際判例調べたら、うん、あんな証拠になんないよ。尿検のみだ。え、だってさ、毛髪に出るってことは陰毛にも出んだから、うん、体中の毛髪そんないと意味ないじゃん。まあね、まあね。でも、一応万が一なんだ。やっぱそうは言ってもって感じで。あ、だから自分で、まあ宮部君はすごいかゲロっちゃったけどね、決めせくやってるって。相手も誰かも言っちゃってます ね, ね。あれもすげえなとか。 でも確かに処罰の法律ないんだよ、うん、所持はダメだけど。あ、そうなんだ。使用にはないんだ。ないない。へえ、知らなかった。だけどへやるってことは所持してんだから、瞬間的にもさ。まあね、まあね。でも、減退じゃない限りは、うん、無理なんだ。だから、マトリは、うん、取引の現場を抑えるけど、彼らは彼らでタクシーの中でやり取りしたりとか、うん、まあ、取られないようにするから、うんうん、まあ、いたちごっこで。まあね。まあ、でも、近藤組長もう4回捕まってんだから、もう完全に、ねえ。それでやっぱ配信で、うん、おかしい日あるもんね。ガンガン電話入ってると思う。いやいや、おかしい日って毎日おかしいじゃん。だってさ、刑務所から出た日なんかさ、全然顔色良かったのにさ、今どんどん熊ひどくなってさ、ね、あれ、ニコ生の時の配信知ってる？前回捕まった時の。知ってるよ。あの、お風呂にずっと10時間ぐらい使ってて、俺シャブやってねえ、俺シャブやってねえよって10時間湯船に使ってんだよ。いや、だって理由はあんだよ。うん。汗抜こうとしたの。ああ、知ってる知ってる。うん、だけど、うん、でもあの人持ってるか持ってないか、放送中に減退ってやっぱ持ってんだよ。持ってるっつうか、犯罪者だからな、ただの。いや、持ってるでしょ。いや、それをさ、うん、やっぱりつけられない人が多いなら、うん、この前俺さ、朝さ、うん、終わってから、見るともなく見てたの、おすすめ、上だったら。はいはいはい。そしたらさ、急にフレームアウトしたんだよ、近藤が。はいはいはい。近藤くんが。お、何やってんのかなと思って、歯磨いてて、この人結構そんなとここだわんだって。別に歯磨きながら出ればいいじゃん。違うよ。じゃあ、そしたらさ、急にね、うん、近藤くんが、うん、おい、ちょっとフロント電話して、ホリデンと、うん、ホリデンとねえか聞けっつって、うん。でも、AF の世代なんて、ホリデンとは聞いたことないから、あ、えって言ったんだよ。そしたら、イライラしてさ、うん、いいから、早くホリデンとあるかどうか聞いてこいっつって。うん、すいません、ホリデンとありますかって秒で、フロントに秒でさ、ありませんってガチャンと切られて、ホリデンとないってって。面白いじゃん。俺もうさすがにコメントしちゃったもん、もう。AF に。バカお前。ポリデントじゃなくて、ポリ呼んでっつったんだよって。さすがにコメントしちゃったもん、さ、AF が。そんなわけないじゃない。ガン決まりで。いや、面白いね。でもそれもネタじゃないんだよ。俺、ちょっと近藤怖いと思ったからね、こいつ。これネタでポリデントって言ったら、これできんなと思ったけど、
違うんだよ、本当にポリデントが欲しかったんだよ。入れ歯が汚れちゃったから、忘れちゃったから。面白いだけど、どう考えてもさ、うん、決まってなければフロントにさ、うん、ラボのフロントにポリデント売ってるわけないじゃん。売ってるわけないよね。パッキパキなんだよ。パッキパキなんだよ、もう。だけどさ、コンビニにあるかどうか厳しいぐらいだよ。そうだね。そうですね。薬局のみだね。若い人が来るところに入れ歯の洗浄剤なんて売ってるわけないじゃん。いや、面白いよ。だけど、何があの人面白いとこかって、うん、自分がどこが面白いか分かってないんだ。あ、まあまあまあ、そうね。そのタイプね。天然タイプ。それでなんか昨日2500来たからどやって、うん、なんかクレーム対応みたいな、なんか、うん、あの、テンプレの素人いじりで俺に恋愛感情あんのみたいなさ、あ、それ当然だけどマニュアルでそういうことできませんみたいなさ、あ、もうつまんない小細工やって400ぐらいに減らしてさ、あーよかったこいつやっぱ持ってないわと決まってるだけだと思ってよかったと思って、まあ、あそこのさ閲覧のほとんどがさ逮捕見逃さねえぞっていう動機だから面白い。そうだよ、あと閲覧あのコンビニエだからさ。そうそうそう。でも今600ぐらい持ってるよ。もうそろそろだなっていう。まあでも半年後生き残ってないよ。あの、面白くないもん。いや、面白くないとかじゃなくて。うん。シャバにいない。多分、年内は無理だろう。いや、俺も予言してる。今年は確実に、もう年内100%。うん、多分無理だろうね。うん、もう無理。本人も否定してないから、ね、うん、まあね、うん。開き直ってるからね。もう。だから、うん、厚生労働省が人間やめますか、うん、覚醒剤やめますかって言ってんのに、もうまさにあれだよね。そう、やめられる人いないから注意してんのね、うん、まあいやでもこんね、あんだけパクられてたのに、あの人は体張った芸人さんなんでしょ。まあまあ、みんなに見せてあげたいんでしょ。覚醒剤芸人、次は弁当なんかつかないからね。次は長いよ、ちょっと長いだろうね。え、いやいや、実刑だったでしょ前回も。だから、うん、まあ 100% 弁当なんかつかないよっていう、つかない、絶対つかない、直行だよっていうね、うん、まあまあまあ分かってるでしょ本人も、うん、分かってんのか大丈夫だって思ってんのかどっちか、大丈夫だと思ってるんだろうね、ガン、うん、決まりの放送してんだから ていうかさ、ドレさん、がバレてない、ドレさん写真撮らせてよ、ドレさん、え、筋肉もう体もさ56でしょ今年。いやだよ、もうさ、人に見せるようなもんじゃないもん。なんでよ。だから風俗行かないんだよ。どういうこと？もうやっぱり。どういうこと？追いさばられたね、年寄りの体を若い子に見せるのはかわいそうだから行かないんだよ。いや、55歳でその筋肉は残しといた方がいいと思うよ、ログ。いやいや、俺別に腹筋とか割れてないよ。下っ腹出てるし、完全にその動くための筋肉に特化してるから。うん、全然去年より緩いけど、その代わり去年早い。ああ、まあ動きはすごいよね。まあ動画でもいいな。記録残しといた方がいいと思うよ。だから試合の時遅いとか言ってるけど、そう、配信用に引っ張るために遅くするだけで。めちゃめちゃ早いからね。全然去年より早くなって。去年より早いんだ、さらに。うん。まあ、あのスピードは俺知ってるからな、体感で。一応、作ってはいくけど、あの、ないとは思うけど、うん、そのないと思って入れてくるのが便所じゃん。わかんないから、その状況によってはさ、うん、俺の方が推奨されるってなればわかんないから、うん、一応作っといて、だからみんなで真面目にやろうよ。やろうやろうよ。別にそんな俺とお前とかじゃなくて、やっぱり対宮部くんで、うん、まあ宮部くんのもやるけどね。うん、うん、全然構わない。それはそう、それそうだ。どっちもだけど、でもまあ、一応、いつ頃でやる？俺はヒントは両方にあげないけど、あそこ良かったよ。あのちょっと遠いけど川崎だっけ、横浜で、それ遠いじゃん。すげえ良かったよ。でも俺ジムいっぱい知ってるよ、動画で見てめちゃくちゃいいけど、客も入れられるし、そこまで行くのがめんどくさいもん。だからお前、うん、お前でまたやればいいじゃん、その客入りで、うん、その何人か集めてさ、うん、立彦出んだって、タツコ出るんだろうけど、タツコたちやってもいいしさ。おう、それ君のコンテンツとしてやんねん。なんでお前が出てお前が試合するんだよ。いやいや、もうそこに対するモチベーション正直ないのよ。もう本当に勝ちたいだけで盛り上げる気ないもん。いや、チャンスは
50-50 であるよ。いや勝つよ間違いなく。そのカズさんついてて、うん、すごいコンビネーションしても、うん、世界チャンピオンになって世界チャンピオンになるんだら誰も苦労ないじゃん。うん、実際その定型以外から世界チャンピオン出てるわけだから、井上尚弥さん選手もそうだしさ、うん、みんな全然とんでもないとこから出てるんだから関係ないっちゃ関係ない。うん、カズはコーチとしてすごいよ。いやすごい、宮城くんの能力最大限に発揮はさせるけど、うん、で宮城くん結構もうそこに乗っかっちゃって安心してるとこあるからさ、走ってないねあれ。だけどまあ配信者としては正しいじゃん。知らないよそんな、あんなどかすら。いやー一応、いやいやいや1年後絶対結果出てんの 俺の方だから。面白い、だってもう1年後に迷惑引退してるもん配信。じゃあ消えるんだったら消えろよって感じの俺からすると。でも、うん、引退宣言してんだよ、ね、何年だよ。俺出会った頃からしてるよそんなの。いやいや本当に本当に今度こそ、いやすりゃいいじゃん消えろよって感じで引導渡してやるよ俺が。指名すんでしょあの人、うん、あそうなの。うん、わかんないけど、多分、うん、だって、かっこつかないじゃん。まあ、そうです。生まれたっても売れない配信者なんかやってても、うん、本職の人なんだから。まあね。だから、うん、最後の思い出で、お互いなんか、どっちに転んでも美味しいようにさ、万全にやってって、うん。で、じゃんけんでいいんじゃん。せーのでやって。うん、どっちが先当たるか。うん、多分、パンチ力、お前のはちょっとあるか、若い分お前の有利だけど、うん、まあ、向こうは向こうで和道対策っていうのは。多分、ボディ狙ってくるよ、突っ込んで。いやー、普通に見破り顔でくると思うよ。あ、本番はね。でも、練習はボディ狙うようなことを考えてるはずだけど、本番、多分、ぶん回してくるよ。うん。うん、で、お前、避けんの前じゃん。すごい。いや、俺、突っ込むよ、今回。今回、突っ込むよ。うん、まあだから作戦的にどっちもありだよ、うん、あのちょっと透かすのもありだし、うん、透かすだろうっていう読みを裏切って、うん、突っ込むかね、うん、だからもう目つぶってせーので出して、うん、どっちが先当たるか。ダブルノックダウンも面白いだろうしね。突っ込んだ方がでも試合としては面白いでしょ。もうどうせ最後なんだから。うん、宮部君ほらもう聞き慣れちゃってて、うん、要するに脳震盪起こしやすくなってるから、うん、もうここ2年で4回、5回倒れてるからさ、うん、だから打たれ強くはないよね。いいんだよ全然、脳震盪が起こりゃいいんだから。うん、ガードしてるから打っちゃいけないなんてないんだからさ、うん、テンプルだっていいしどこだっていいんだよ。脳震盪起こる、うん、はだから腹くくって絶対倒れないと思ってバッチバチにぶん殴った方が面白い。てかお前ガード高いからそう有利なんだよ。その打つとき下がる癖だけ直せば、うん、五分五分より上の確率でワードの方にあるんじゃない、うん、6分4分ぐらいでワードじゃん、うん、若い分、うん、宮城50だよもう、うん、ちょっとプレッシャーかけるわけじゃないけど、うん、やばいっちゃやばいよ。技術的にも何もかも同じで、うん、身体能力だと、その、宮城君高いんだけど、年齢的にちょいお前上だから。わ、うん、かるわかる。まあ、俺が50になったことないから、その体感はわかんないけど。配信的に言うと、どっちも美味しいな、うん、と思えないと、うん。全力でやって負けたら誰も会わないし、いいもの見せてくれればさ、うん、それをほら、判定みたいに、逃げに回っちゃったら。まあまあ、叩かれるだろうね。ね、いやだから判定まで行ったらもう負け扱いだからもうじゃんけんのやり方を教えてあげるから、うん、オッケー。じゃんけんのセオリーっていうのあるから、へえ、ツッコミ方があるの。じゃんけんで行くしかないじゃん。あるんだよ、あのじゃんけんのセオリー。何そんな放送で言ったらダメじゃん。相手に聞かれるからダメじゃん。だってそんな、うん、だ練習したときに、うん、教えてほしいそれを、うん、あとタバコ吸いながら言ってるけど、やる気のかけらもないけど、何言ってんの。いいじゃん別に。めちゃくちゃ走ってるよ俺。いや顔見りゃ分かるよ。今26分台で行けるようになったよドルさん俺、うん、5キロ。それを、うん、今じゃなくて、うん、C5
っていうか5でやんないと、もちろんもちろん、どうもやったつもりになって、うん、どうせ途中1回抜けんだからプロじゃないから、うん、だから週3でいいっつったろ、毎日じゃなくていいかな、うん、じゃないと燃え尽きるから、週3じゃなくてあっちの方取って、あの3日やって1回休む方を選んだ、うん、それで、うん、それもいいんだよ、あの週、うん、最低週に走ってればいいの別に、うん、今は今はね、で取っといて、うん、後半追い上げる、5で追い上げて、うん、でもう 2週間10日前ぐらいからもう休んで完全に、うん、で超回復狙って、うん、もうその日はもうサイコロ振るのと一緒だ、どっちも出目で決まんだから、うん、じゃんけんのやり方教えるとそれせーのでいいんだよ、うん、向こうも多分同じこと考えてる、まあそうだろうね、あの足使えないし、そうスタミナないから、考えたら2人とも同じこと考えてると思うから絶対やった方がいいんだよ、カズさんはまあ冷静にっていう指示出すだろうけど、うん、そんなの、うん、熱くなっちゃったらダメだから、うん、宮部君は性格的に突っ込んでくるだろうね、突っ込まれたら突っ込み返さないといけないから、うんうん、まあね、でその時に、うん、躊躇した方が負けだから、お腹くくってるかどうか、どっちがくくれるかっつ、うん、で宮部君は俺ん時でも来たよ、来たね、数の層にも、ね、数が据えしてるから当たってないだけで、うん、何にもしてないわけじゃない、うん、いやいや、見たよ。そうそう。最初から仕掛けたの、宮部さんだったから。だって、パッキパキだから。だから、恋人ラムチンとも別れちゃったし、もう、かまいとも揉めたしさ。もう、ガンギ割りだったんですよ、もう。まあ、そうだろうね。もう、ラムチンがあれだけ、大概だよ、宮部くん大好きだったのに。もう、どうしようもなかったんですよ、あれ。あ、まあ、宮部君持ってんだか持ってないんだか分かんないよね。持ってないでしょ、どうやったら3400人を30人できるんだよ。いやだから天才なんだって、本当に。逆にすげえなって思うよね。最低でも、何が起きたんだろう。最低でも1週間は引っ張れるようなネタの作り方なのにさ、あんだけぶ、だから突発力はすごいんだけど。あ、だって師匠が今、ガチでやってるから、うん、俺の。うん、来すぎったわけでもないけど、ガッチガチにやってっから、うん、あ、もうあれこの時間でも2時間やってんの、誰か金馬もう3時間やってんの、金馬さん取りに行ってるでしょ、今回のリスマだから7時からずっとやってんだガッチで、うんうん、こんなもん、うん、あれ宮部くんもうやってないよ多分、あー、なるほどね。あ、でもいいよ、別に配信的にとかも、もう、あの、あれだよ。いいよ、大丈夫。自分に出た、和道の催眠術シリーズ。何これ、何、のんちゃんは僕を殺せない。のんちゃんは。いいんだよ、うるせえな。人の、人の、人の。それでなんか自分で、自分にかけてるでしょ。違う、いいんだよ。うるせえな、本当に。苦しい時にいいんだよ。いいんだよ。今、耐えしのいでんだから、俺は。でも、今月さ、言っても、うん、男配信者はバレンタインあるからさ、なんだかんだで来ると思うよ。うん、いや、どうだろうね。わかんない、先月ワースト叩き出したと思う俺。いや、のりこが今めっちゃ営業してるから外で、うん、いろんなとこでコメントして、うん、やっぱ気づいた人でくれる人いると思うよ、いつもより若干いいと思う、男は全員いいと思うよ。あ、そう、うん、ただ14日だからみんな貯めてくれてんだろうけど、俺は結構、うん、あ、もらってんだ、今月いいね、いいな、羨ましいな。でも俺仕事してんもん、その代わり昨日相当体あったもん、うん、うるせえな本当に。分かったよ、分かったよ、映像見たら分かるって、尋常じゃなかったな。なんで俺さ、朝の10時にさ、おっさんが渋谷で覚醒器使ってさ、気違いした話をずっと聞かされてんだよ。気違いとかいうレベルじゃないんだって。こいつ持ってるなってお前も思うから、やっぱり。あ、そう、この人改めて持ってんなっていう。おう。改めてじゃない、もう分かったって。
いやもう俺は確定した昨日。あ、自信がついたんだ配信者としていけるっていう。いけるね。まだまだいけるって。いける。全然いける。もうどうしようもないなこの世界本当に。俺なんなら覚醒器買おうと思ったからね。あれは何？どこで手に入れたの覚醒器？誰が持ってたの？ね、フリーマイクっていう。ああ。要するに誰でも来て、はいはい、自分の。なんか夢を語るとかね、上司のバカ野郎とか奥さんのバカ野郎とか、はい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 、何々さん大好きとかっていうのを狙ったんだけど、オタクで滑ってて誰も来るの来てなかった。なるほどね。いや渋谷に置いてたんだパフォーマンスで。そうそう、で突発的に俺に何かが降りてきて、うん、あれだと、あいつで気違いできるっていう、あ、使命感に突き動かされた。すごかったよ本当。うん、あ、俺もついに配信者になったんだなって。2000人ぐらいいる中でああいうことできるようになったな。配信関係ない人の前でニコ町でとか、そういう生優しいことじゃない、まあ、うん、なるほどね。配信者になったんだ昨日。なった、昨日なった。おっそ、何年やってんだよ本当に。いや11年12年目だけど、うんうん、でもまあ名前売りとかまだ1年9ヶ月だから。まあ今が旬だからね。いやまあ旬は過ぎたけど、うん、でもしぶとく残ってっか3年目も、うん、俺も今年の目標はとりあえずニコ町じゃん。 4,5 年目は辛いぞ。 4,5 年目は辛いぞ。そうだから、そこはヒカル君も今、ヒカル君は今やっと俺の言ってる意味分かってるんだよ多分。だから1年1年だってそういう2年後3年後じゃなくて、うん、去年話したろ、うん、今年生き残れりゃいいんだよトリマン。まあね、でも私切り直して、うん、その中長期とかもんな考えてもしょうがないんだから、まあまあまあ、終わるときは終わんだから。今今年生き延びると泥棒家業でさ残っちゃえば、そうだね、来年また残れるかもしれないし、また来年別の話だから、まあね、考えてもしょうがない。まあね、サイトが閉鎖になるかもしれないし分かんないし、うん、そんなの泥棒家業だからパクられるまでやるしかない。俺は腹くくって昨日も。よかったよかったよかった。多分何でもできるよ。何でもできる。うん、じゃああれやろうよ、あの伝説の六本木で裸で徘徊。どれさんしかできない。それは感慨があるけど、刑務所じゃないところに入れられて、うん、処置入院。いやもう閲覧じゃ、いや処置は意外と簡単に解けるんだよ。あ、そうなんだ。だって俺自分で弁護士呼んで自分で解いたんだから。あ、そうなんだ。保護、まあ俺家族になんか保護にはなんないんだけど、保護食らうと板ババアみたいに1年コースとかあるんだよ。もうダメなの。保護は本人の意思表示とかはもうダメなの。家族がってこと？家族の認可、うん、いや医師がもうその社会復帰しても大丈夫っていうところに1年でも2年でも入れられる。あ、そうなんだ。そっちより保護の方が怖い。あ、そんな。だって自分の意思じゃなくて入れられるんだ。なるほど。じゃあ保護だったら緩いんだ。違う違う違う。あ、保護がきつい。措置だったら緩い。だったらいいのね。最短2週間ぐらい出られるから。じゃあ神回持ってるじゃん。閲覧が2桁とかになったらもう必殺技。近藤組長スタイルね、うん、あの明日のジョーみたいな両手ぶらり戦法みたいな。まあ無所じゃないけど、うん、半年ぐらい食らうつもりで入って戻ってくるっていうのもあるけど、うん、俺ほら気違いみたいな気違いじゃない、うん、ラインでやってんのに、うん、やっぱ気違いだったってなったらその祭りにはなるけど。祭りだよ。もうダメだよ、もう。もう終わりだよ、ね。パトラッシュ路線に行っちゃうから。そうだよ。死ぬ前に見たいけどな、俺その配信。でもあれは、うん、ほら意識がなかったからできたけど。まあまあね。うん、意識がちょっとでも残ってたら。まあできないわな。うん、だから金杯すごいんだって、おむつとはいえ。いやすごいよ。自分は酔っ払っただけであそこまでやれるっていうさ、うん、追い込める。おむつは、うん、自制心がね残るよ。いやだってパクられる可能性多いんだからさ、うん、半々どころか、うん、だから実際金梅さんなんかパクられるのなんか怖くないんだって。面白かったら面白いとか。いやだからそこまでの配信者じゃないじゃん俺ら、うん、まあ俺はそこまで配信じゃないよ。昨日全力やって800だから、うん、
関本一緒で800がリミットだから、まああとほら、俺ら売ってなんぼじゃん、まあね、金になんないことやってもさ、まあね、まあ、ね、過疎じゃないから、過疎ならほら夢があるよ、ワンチャン夢になってとか、俺らなんもないから、なんもないよね、美味しいのもらえなかったら意味ないもん、ミュウツーもなんか減らってきて、どんどん痩せていくな、こうサムネでわかるよね、今調子いいか悪いか。ああ、わかるわかるわかる、本当にわかる、サムネでわかる。 まあ全員減らってっから、今香川くんもめっちゃ痩せ出したしさ。香川さんはダイエットだよ、あれあれは減らってない、香川さん調子いいよ、むしろ。一時期の香川さん知らないでしょ、 FC2 行った時。いやなんかさ、最近なんか俺は金に困んなくなったとかなんか、そのタイトルでやってた。いやだからバーでうまくいってんでしょ。いや香川さん調子いいよ、全然メンタルひどい。あ、かもしれないって言ったの俺は、金がなんか、金の心配しなくてよくなるかもしれない、バーもう一軒開いたんじゃない。あ、わかんない全然。だあの店で収益が上がってるわけない、いつもつけてるの誰も客いない、いやで飲み屋結構なんとかなるよ。いや、もう一軒出すっていう話は聞いてたから、もう一軒出したんだ。出す、目処が立ったんだ。ああ、かもね。でこの人、手話に50ぐらいは引っ張ってくから、あの配信で。閲覧じゃなくて。確実に50は引っ張ってくから。プロだからね、あの人は。いや、すごいと思うよ。俺、そんなに行かないもん、全然。だって、マジで。50なんか俺一回も行ったことないよ。いや、お前でもほら。それ、もちろん無料ポイントはしょうがないけど、一応ランキング100、まあね、なんていうの。ゴミ捨て場系になってさ、でもほら、見てる人は、俺が入ってないのに、お前入ってんだっていう。いや、だから、いや、そうだよ。だって、イメージで稼いでるだろうって言われて。変な風に。そう。63万とか70万ポイントっつって、20万も稼げてねえんだから、俺。見入りで。だって、裏引きとかも断ってんだもん。リスナーさんが最近気使って1万円送りましょうかって言ってんだもん。ほんとに。まあ、あとさ、長く知ってる人はいいけど、釣りの可能性もあるわけじゃん。何が？いや、その、一枚送りましょうかって。ああ、いやいや、つながりある人。もう心配してる。ならいいけどさ。そう。いや、それも断ってるよ、全部。ありがとね、つって。頑張るわ、つって、受け取ればいいんだろうけど、絶対揉めるから、そういうの。俺の性格上。まあ、っていうか、やれてんだからいいじゃん。まあね、まあね。今月ダメでも来月があるし、それが3ヶ月続いたら本格的にやばいけど。やばい、やばいっていうか、ほんと生活保護だよ、そんな。だから、俺ら泥棒家業なんだから、いいんだって、その泥縄でとにかく、なんとかその月やり越しちゃえば、また仕切り直してさ、どこで風吹くかわかんないんだから。そうだね。昨日だって俺、一人でやってたら全然カソカソで、ただ渋谷行って帰ってきて終わりだったの。まあね。まあ、ツバネはいるから行ってあげてとか、そんな程度のネタでさ、俺の方全然つら動かなくて。今日少ないなと思ったんだよ、でも。そしたら、関さんの企画にみんな乗っかって、お前なんか光って呼ばれるわけないじゃん、つって。で、ビクビクしながらマスクしてやってるから全然ダメでさ、で俺と交流して、一気に来てさ、俺切って、で、800来て、700まで落ちたけど、でも700は切らない。そのままキープで5時間やったから、やっぱ関慎吾は滑らんなっていう評価になったと思う。慎吾さん面白いよ。でもほら、万人受けする感じじゃなかった。やっぱりニコ生受けだったけど、それがさ、結構ほら、ボタンによってはやっぱ面白いってなって。面白かった昨日、全然期待してなかったから、まあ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 またなんか、まあ、とりあえずあと1週間以内会うじゃん土曜日。そうだね土曜日だねもう、なんかやれよとかじゃなくてとにかく釣り込め、そんな遠慮しない。え？釣り込みねえもうせっかくだからもうなんかやれとかそういう振りとかじゃなくて
普通に餌箱と仲いいんだから餌箱とりあえずもうガッツケってことね。ガッツケってことね。もっとやる気出せってことね。やる気出せっつうか餌箱だって仲いいじゃん実際。仲いいって俺一回だけしか会ってないよ餌箱。俺ただファン根性だもん餌箱好きだったから。いや別にあいつも嫌いじゃないでしょ。わかんない。怖いって。だって、決まってんじゃん、そんなの。いや、怖いっつって、殴られるとか言うの。和道くん来るの嫌だなって、不倫決まってんじゃん。いや、天然だから本気で言ってんでしょ、多分。どっちみち美味しいじゃん、言ってくれてんだから。そしたらみんなそれ見たいってなんだろう。わかったわかった。大丈夫で、温めとくから。なんだよ、その悪いやつ。だって俺、前に。なんだよ、それ、温めとくから。会うから。あ、そう？うん。多分だよ。うん。わかんないけど、うん、なんか事前に会ってから行こうかなっつってっから、うん、そこでまた一くだりあってさ、うん、で、餌かだって絶対俺でウォーミングアップしてからの方がいいんだもん。いきなり金前とか吉さんとかさ、ハードル高いわな。久々だからさ。でもあの人全然動じないっしょ。だって野田くん家行った時も600ふわっち来てたしさ。うん、そうだと思う。全然5分、10分でカントリーもだと思うけど。うん、慣れると思うよ。スイッチ入ると思う。だからなんかやったら、あの、ちょっと、うん、うん、一人で行くのあれだけど一緒に行って言ってたけど、わかんないけどね。うん。まだ連絡ないから。うん。つか、俺から連絡すべきなんだけどさ。あ、した方がいいと思うよ。どうするって。まあ、前日とかでもいいだろうし。うん、明日どうするとか。まあ、前日あれだろうけど、まあ、前日ぐらい、こっちから送っとこうかな、うん。そう、それがいいと思うよ。いいよって、あの、うん、一緒に行こうっつってさ。うん、誘ってあげた方がいい。で、その時の気分でいいじゃん、こっちは、別に、うんうん。直で行くんだ、直で行けば。俺多分9拾わなきゃいけないから。え？だっておじいちゃんだからわかんないもん。いや、あ、大丈夫でしょ。いや、わかんないんだって、あの人、田舎の人だから。田舎じゃないよ、全然。成績桜ヶ丘だから分かんないよ、乗り場なんか。分かるでしょ、だって。いや、だから金梅が、そんな、そんな。ここで待っててって言ったけど、うん、一応、俺が声かけたからさ。ああ、まあまあ、じゃあね。現場まで連れていかないと。まあ、エスコートしないと。だけど、金梅が先に回収してくれたら余計なことしないよ、別に。まあ、放送見てて、それで先に、行けばだけど、うん、これ餌箱とシルエット入ればいいんだからさ。オッケーオッケー。まあ楽しくやろうよ。そんな、うん、まあ配信的にどうのこうのじゃん。流れて、うん。オッケーオッケー。うん。さ、和道はもっと出ていいんだよ。お前有名人。俺なんか全然有名なんだから。落ち目になったらわかるんだよ。一回。一回落ち目になってないやつはわかんないんだよ。まあ俺2年経ってないから、ね、1年10ヶ月、10ヶ月だから。ヒカルくんは今俺の苦しさ分かるはず。ヒカルくんだけだよ。あとテルかな。でもツイキャス1200出したけどね。ね、だから出すのは簡単なんだって、うん、やろうと思ったらできるんだって別に、うん、うん、違うんだよ。やる気を起こせない病気なんだよ。まあ病気っつうか普通3年さ、うん、稼いでても稼いでなくても一回ちょっともう飽きるだろう、うん、これ飽きるっつうかね、怖くなるんだよね。そのいや分かんないよそれ体験しないと。いや俺からしたらお前なんか超有名人だったな、うん、だって YouTube 見てもニコ生見てもしょっちゅう名前聞くしさ、よく囲いと俺潜って見てたもんツイキャスも。なんでこんな有名な人が50人でやってんだろう、なんか意味あんのかなとかさ、うん、善意で解釈して、うん、多分なんかすごい意味があるんだろうねっつって。何にもないよ。なかったんだけど。ただおわこになってるだけで。ネタがなかっただけなんだけどさ。ただ終わっただけだもん。いやだけど、うん、やっぱ見てる方はそう思うわけよ。あ、こんな有名な人がやってんだからなんか意味あんのかなとかさ。エミさんもふわっつきで200人とかで減らってすぐやめたもんね。あの時自殺すればよかったまで言い残してやめてったからね。いやー、ふわっつは魔物が住んでんだって。いや、ふわっつはほんとルール独特。特に、うん、ニコ生系の人で一発逆転なんだよ。残してんのはもう金前とヨッサンだけなんだよ。そう、もう、そう。あと全員配送してんだから。そう、ふわっつは独特。だよ。そう、
ふわっちゃんね、野田くん熱産クラスが独特で、簡単でもなければ難しいわけでもないし、それで変なわけわかんない配信者がさ、俺も含めてさ、なんかね、変だよ、ここは残っていくわけじゃん。そう、不思議な魅力がある。うーん、なんか誰がいつトレンドになるか本当にわかんない、わかんないよ、わかんない、ここはだ、ここで何年もやると多分すげえ大変だと思うよ。多分ね、そろそろ安定しだすと思うんだよね。今まではずっとグラグラしてるのは立ち上げの時期だったからグラグラしてただけで、多分ね3年目4年目入ってくるから、ふわっちも多分固まりつつあると思うよ今後。いやだから今度1500万とか、うん、景気のいい話してさ、こういったらの節税対策入ってるのって。あ、いや節税でしょ、完全にバラバラでしょ、巻いてんだからっていう、うんうん、でリスナー思いだから他のサイトよりもこっち来てっていうね。これ昨年1500万これこれ来るって噂だぜ。へえー、まあ一瞬で3日前に一瞬で取れるだろうね。いや来ないよ、うん、負けた時のねダメージの方が。じゃあのルール的に3日前に来ても、うん、これこれだろうが誰だろうが無理なの。へえー、だから応援してくれてんのよ、要はそのふわっちの元いた人とかっていう。おー、これ500レース200万はどうでもいい決まってる。まあまあそりゃそうでしょ。ワンチャンめくれてさ、閲覧1500とか2000しか来ない可能性もあんだから。ねえ。だからおかしくなるじゃん。うん。これこれがいったらこっちで。うん。1万はいかないとね、シャムの件もあるからね。じゃないと合わなくなっちゃう。シャムで5000とかでしょ。うん、いや、シャム1万いったんじゃなかった、あれ。いや、8000とか確か1万とは聞いてない。ああ。まあ8000も化け物だけどね。まあでも水増しっぽいけど。必要ないじゃん。ジャンルが違うんだ、まあね、ゲームだから全然関係ないから、うん、確かに全然俺関係ない。もう芸能人枠だもんだって、うん、配信者っつうかもう芸能人だからもしさ、まあね、全然ビビる必要ないし、だってジャンル違うんだ。もうジャンル違いすぎるね、うん、なんかお笑いの人とか来ちゃったらそれは怖いけどさ、三股、うん、さんが来るから。三股又蔵がやめた方がいいと思うけど一瞬来るとは思うけど。またぞがもう土砂回りだね本当にね、うん、だからテレビとかネットとか言ってるけど同じなんだって。そうだね、うん、結局土砂誰でも経験、そっから上がれるかどうかだから、うん、でもカズ軍曹頭いいな、あれ地方巡礼やってて取りこぼしないようにしてて地盤固めてて、あいつすげえと思った俺、カズ軍曹。遅いよ気づくの。いやいや、前から気づいてたよ。前から気づいてたけど、タイミングでセオリーつうかさ、地盤固めやってて。俺もう随分前から気づいてた、うん。あいつがなぜか俺のとこでコメントするんだよ。うん、一言だけ。知らんよ、俺が言ってる、まあ、地方巡礼だよ。地方巡礼の話だよ、俺が言ってるの。いや、偽物もいるんだけど、本人の時あったの。な、うんだろうと思ったら、煽りに来てんのか。うん、何なんだろう、挨拶回りでしょ。いや後から聞いて触れ上がったけど、あいつのリスナーがコメントすると、うん、それ潰しに来てたんで見てるぞっていうマーク残していったこと。いや変なこと書くなよっていう。違う違う、俺んとこでコメントしたり、あのアイテム投げてるの見てるぞっていう、ね、だからもうファンクラブ自体で潰すぞっていう。なるほど、アカウント使えなくするぞっていうサインだった。へえ、それ今のちょっと前からもうやってたんだ。別の規定があるんだ、あいつらのリスナーには。へぇ、他の枠でコメントとかしちゃいけないっていう。あ、そういうルールなんだ。だ、本人が監視してもらってんの。徹底してんだ。徹底してるね。へぇ、ノート、ようやらんだろ、普通。かっこ悪いし。すげぇな。あいつはかっこ悪いとかもうどうでもよくて、そっち取った。数字を取りに行ってんだ。うん。うん、まあ、プロ意識あるんでしょ。うん。プラスゲーな。ただ資格も言ってたけど、うん、3年じゃん。まあまあそうだね、3年後の数字が本当の数字だよね、うん、そう思う。ブレイクしてから3年後だと思う、本当そう。だ、俺は今年勝負の来年のニコチョの時にどんだけ持ってるか、その時200で安定したら、うんうん、200だよ、まあ、悪いけどランハゲ和道路線、うん、そうだ、俺は行くんだよ、安定で。早く来い早く来い待ってるぞ、行かせないぞそっちに。いや今こっち来いよ
昨日がなければ、うん、結構もうちょっとそうなりそっち路線だ。まあね、うん、悪いことじゃないんだよ、長くやれんだ、息長い、うんうん、いや分かる分かる、言いたいこと分かる。ラハゲがいなくなってお前いなくなってさ寂しいから、うんうん、だけどまあだから 俺の X はランハゲさんとドカ X だから、うん、川崎洋平とかワンワンとか。いやドカちゃんは言ってもでもブランディングがあるからさ、うん、だからつまらんがアンテナ張ってんのに、一応補欠ではあったけど、うん、サンダムですぐドカンとか行ったぐらいだからさ、うん、やっぱ業界的な評価高いんじゃん。俺あんま見たことないけど、うん、大丈夫だよ。俺もいざとなった時にはノリコをソープに売り飛ばす配信やるから。まあ間違いなくな。間違いない。吉原に売り飛ばすっていう、そう、キラーコンテンツを持ってるから。お前はちょっと飛び道具あるから。ポケモン使いであることはそうです。そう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 。俺そういうのないからさ。だから最近は慌ててアイメロとか、うん、あの辺抑え出したんだけど。ああ、繋がっといた方がいいよ、女の人と。いやもうアイコもアイメロも、うん、あの板ババア取りこぼしたけど何が何でも嫌みたいだから。ああ板ババアすげえいい人だけどな。パトラッシュ、うん、いやだから好きすぎて嫌なんだってのあれあったりする。ああなるほどね、うん、だからあいつは NG らしいから、うん、もうそこは捨てて、うん、だからアイメロパトラッシュあの子はなんかあの噛みついてくるなんか地方の方言の子、九州の若い女の子誰ライトメンヘラで全然過去放送だからダメだよ。あ、ダメなんだ。あの子なんか面白かったけどな。だから美人だからダメなんだよ。ああ、好感度下がるのか。なんか、うん、本当っぽくなっちゃうのか。そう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 。ああ、確かにね。確かにね。あの子にとっても何にもいいことないもん。まあまあまあ。あの子でも噛み合わせ結構面白かったけどね。なんかおっさんとドメンヘラでめちゃめちゃやったる。あれももう長いから。なんだかんだで。あ、そうなんだ。最近の子じゃないんだ。うん、違う違う。あの子面白かった、すげえ。もう、あれも3年ぐらいやってんだ。ただ、囲われてるだけで。囲われ系なんだね。うん、いや、でも九州って、お前から聞いたら面白いってなるけど、テンプレで、九州女性。あ、そうなんだ。うん。あ、まあ、ワンワンもあの性格だもんね。ああいう系だもんね。で、あいつは薬とかで酒なんだけど、ちょっと酒癖悪いんだけど。うんほうほうほう、あんな感じなんだ九州の。全然やっぱ、うん、落ち着いちゃうと、うん、あれ一応喧嘩配信じゃん。あ、喧嘩つけてたんだ。女だてなに喧嘩取ってたな。へぇ喧嘩取ってたな。あ、ポンスケ来るんだってね。でもえポンスケ、あの土曜日来るって屋形船。へぇなんか俺になんか言いたいんだって。へぇわかんないけど、なんだかよく。へぇフォースケも仲いいんだか良くないのかよくわかんない。仲いいんだけど、うあんまこう連絡先とか知らないし、うただ相性悪いかいいかっつったら、沖縄まだって聞かれてるけど、沖縄行かないの、そういえば。沖縄は、だって屋形船でほら、延期になっちゃったから。まあ、そっか、今月の予定だったのか。もう行ってるはずだったんだけど、うん、まあしょうがない、ね、しょうがないじゃん、しょうがないよね、規定だから。まあまあまあ、これはね、行かないと不義理になるわな。三段師匠って言っといて。これ本当は裏テーマはあのチーム金杯祝勝会だから。まあそうだよね。そこでダメでしょ。うん、そんな俺入ったなんか行かなかったらダメだよ。ダメだよ。だ終わって多分すぐ行くけど。うん。あ、じゃあその後月末ぐらいだ。うん、3月か。3月はちょっとトムさすがに待たせすぎかなって。トム死んじゃうし、そんな待たして失礼だな、トム死んじゃうしっつってまあ2月に行った方がいいんじゃん。いや最近ちょっとトム弱ってね、配信の始めてるか危ないから早くから。あ、そっか、うん、トム楽しみしてくれてるからさ。最近うちのリスナー行ったり、あのアイテム投げてくれる人増えてさ、うん、あ、よかったね。だって俺経由より直の方がいいんだもん。まあね、うん、トム久々に楽しそうにやってるよ。あ、そう、コメント拾って。へえー、よかったよかった。うん、トム会ったことないんだよね俺。ありそうだけどな。ない、あの固定、あのコメントとかお互いも古いけど、お互いあるけど会ったことはない、うんうん、よろしく言っといてトムに。
うん、いや、わざこと知らないはずないから。いや、知ってるよ、絶対。LINE、あの人ね、でもあの人の病気って30代なんだよ、あの平均寿命。ねえ。だってあれでしょ、めちゃめちゃ。ホーキング博士と一緒でしょ、あの人 IQ めっちゃ高いよ。え、すげえ頭いいよ、あの人。トム、うん。そうなの、いや、だって、うん、あのデバイス組んだんだよ、あの人が。飛行係数とか全部計算して。え、あんな装置売ってないの、トムが作ったんだよ。生命維持装置、そうそう、そのパーツを俺に相談して嘘でしょ、俺がその妥当性を判断して、あのシコシコっていうやつ、トムが自分で、あのシコシコじゃなくて、あ、びっくりした、俺が送った資材で、おあれの、お、何をしたの、ボルテージとかいろいろ違うから、変圧装置かまして、インバータかまして。へぇ。でもすごいデバイス作ったんで、あんなもん売ってないのに。へぇ。すごいね。ただあの人先話すのが辛いから、うん、勝手にみんなこう、体が弱いから頭をと思ったけど、めちゃくちゃ頭いいよ。LINE でやり取りしてんだから。俺はなんかバカっぽいと思うしか知んないな。本当にあの人はふわっち界っていうか、あの配信界のホーキングからです。物理学者。うん、いや相当頭切れるでしょ。だからちゃんとあの、うん、何でもかんでもお金でとかじゃなくて、うん、俺に妥当性をきちんと説明して、なぜこの装置がいるのかって説明して、で金額にも俺、うん、あの予算に限界あるからさ、うん、その言ったもん何でも買うとかできないから、うん、やっぱこれは削ってこっちにしようとかさ、へえ、それで20万円分ぐらい送ったのかな、そんなに送ったの、うん、へえ、だって最初15万の約束だったから、まぁ、あ、ちょっと、うん、色つけて出ちゃったけど、うん、必然性があったから、そこに俺もちゃんとその客観的にその必然性が理解できたから。へえ、何、生命維持装置のバッテリーかなんか送ったんだっけ。うん、でもそれはそのボルテージとか違うからつなげないの。はあ、キャンプとかに使うやつだから。ああ、はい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 、電力供給はできるけど、うん、そこに変圧器かまさないと入んないんだよ。はあはあ、はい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 、すごい繊細な医療機器なんだからさ。まあそうだよね。でその医療用のインバーターっていうのはもちろん障害ある方は、うん、その行政からレンタルっていうかリースはできるんだよね。ほうほうほう、安く、うん、だけどそんな災害にあってさ、いざ電力供給止まった時に申請なんか出しても、うん、役所もやってないから。まあそうだよね、買う一択なんだ。でも買うお金がなかったから、うんうんうん、で、お礼としては、うん、まあちゃんとうちっていうか伏線も作って、うん、ただそのいいことして交換だけとかじゃなくて、配信者として終わらせてあげようと思ってるわけさ、うん、俺なりに、うん、なるほど。まあ何かの形で、まあ1000人は来る形でさ、神回をプレゼントっていう、うんうん、いや喜ぶと思うよ、トム、うん、うん、あ、嬉しいだろうね。うん、なんかあれだよね、人情深いよね、そういうところね、昔から。いや俺も進化系だから、やっぱどっちが先かっつうレベルだからさ。いや、ドレさんしぶといと思うけどな、俺。まあ、わかんないよ、それは、うん、言ってた80まで行けるかもしれないけど、80とか行きそう、なんか、わかんないけど、ずっと説教してそう、うん、俺はぼちぼちどっか来るだろうな。だからおかしいもんだって、こう16でこんなことできる自分で。体調はだってどこも悪くないんでしょ、今のところ。だからそれが怖いんだって、みんなそれやって、うん、俺のそう体関係の先生とか、うん、60前直前に、うん、拘束とか、もっととんでもないことになって。え、でも兆候あるでしょ絶対、普通。いや、みんななかったって。ただ、自分の体力信じて睡眠不足だったって言ってるから。あ、寝てんのちゃんと。俺はね、だからもう最近配信してる時もあるから、やっぱり死んじゃ、うん、死んで花火が咲くものかだからさ。やっぱ今日はちょっと、うん、なんか体調悪そうと思ったらもう寝ちゃうよ。ああね、最近寝る日増えてるもんね。じゃないと。まあね、うん、そんなさ、ダラダラした配信おっさんね。すぐその辺の閲覧位置とか荷物と変わんない放送になっちゃうよ。
あれじゃないの、本当は女連れ込んでんじゃないの？そしたら放送で今の俺ならやるよ。言うね。だ言うって今ね。の俺ならじゃあその美小倉味しいって思こうんだ。う、本当に美人なんだからさ。小倉かどっか知らないけど、北九州の方言の子ね。あの子、いいじゃん。その呼んじゃえば。なるほどね。家に連れ込んでね。配信つい開いたらね。面つまり白い。やん2やればいいじゃん。つまりんつ面白いでしょ。めっちゃ喧嘩して、あれを電話とかじゃなくてガチで俺怒られた。25歳とかに。ガチでキレられてんの。なんなんつって。面白いね。方言可愛かったな。いや、やんないよ。他にも女いっぱいいんだからやれるわけないじゃん。何人いんの？何人いんの？今。まあ、正確には数えてない。いねえな、これ。なんでかっつうと、これいねえな、これ。言ったんだよ。数を言っちゃうといろいろ、問題があるんだよ。なんで？いや、数えてる人もいるから。素数なのか、奇数なのか、偶数なのかも言えないんだよ、いなるほろいどろあっね。なるほどね。駆け引て。きいが。ないよ、彼女は。いないけど、彼女未満？みたいのが、まあ、いっぱいいんの。悪くねえなって感じだね。いいじゃん。これめくろうと思ってもダメだ。配信外もいるか あ、配信外もいるんだ。ら。プたライ、だ、プそラのイ人ベーたト。ちが、俺が配信者って知っちゃったから、あ、マジで。だから、なんか、俺が畳み方がまずいと、どっかです。ものすごい暴露が来る可能性はある刺されるんじゃないの？あるけどね。ただ、彼女とかじゃないから、大丈夫だと思うけど。なるほど。そういうことをやりそうな人じゃない。もっとこう、温厚だ。言ったらなんつう。お金はないけど、言ってる意味分かった。なんかビジネスライクというかさ、なるほど。お金じゃないけど、なんか、まあまあ、っていう感じ。平たく言ったらただのセフレじゃねえかっていう 違うの。まあまあまあ、そうとも言うけど、それもちょっとほら発言気をつけないと。なるほどね。今、大体予想ついたな。まあいいや。いや、でも、ほら、配信者で、スバルヤンクラスにいたら、もう俺、今の俺だったら出すって、もまあまあ、そうだろうね。美味しいもんだって。う。だって、その隠す意味がないし、まあ配信者って、いいよ、2桁ぐらいの配信者でも、エルマルちゃんとかでも、なんでもいいじゃん、だって。いたら出すって、1回でも関係あるや。こっちからパス出すって、アンチ。ノルさん、俺そろそろ予定あるから切るよ。長いよ、本当に。本当に。お前が言い出すのが遅いんだよ。いや、違う違う、もう本もっと当、早く違う、言え俺、よ。こ、違う、これを言わないと、ドレさん、本当3時間コースでしょ、だ毎か回。ら早く言えよ、お前が。もっと早いやく。いや、も最初の20分ぐらい切るよって聞き合えばいいんだよ、ちゃんと。う いや、面白いんだだもん、っ話て、が。一応話が面話白い聞んいだてもから、これから忙しいけど、ん。早く言えいや、よ。俺にも事情ぐらいあるよ。いや、面白かった、面前白かっにた。暇だからかけろみたいなこと言うから、言って配信ないしてよ、ないの俺。かなと思ったいら。や、違う違う違う、なんかあったのかなと思って、ほら、機材のちこょっととエントラか。ン上がったからいいじゃん。いや、ありがとう。いや、なんか機材のこととかでトラブルあったら、あれかなと思って、パパッとやるよっていう意味で、暇だよって言ったのよ。いや、いろいろあったんだけど、まあ、まあ、まあ、配信で言えないこともあるから。配信で言えることでこんな分量があると思わなきゃいいじゃん、こっちは。違うんだよ、いろいいろ、ろいろあるんだ。俺クラスだといろいろ考えてんだよ、も分かったよ。う。じゃあ、頑張ってリスね。ナーさんが楽しかったって。今日ね、いくら？今日は、2000円かな。まあ、でもまあ、ありさ、がたいよ。言うけどさ、その2000円がなかったらゼロだぜ。まあね、本当だよ。ありがたいよ。本当、2000円いでや、も俺2500ね、円でいや、も、本当そう。今、支分かんえないてくで、れてそるれ拾人、ってかないいや、と、本当正直に。なんだから。いや、本当に。この苦しい時に投げてる人、本当にありあ、がたい。台湾2000円だからモチベーション上がらないじゃなくいやて、いやいやいや、それがあるからちょっ食とえ待って、てそんんなこと俺言ってないんだけど。いや、じゃ、そうじゃなくて、お前がとかじゃなくて、みんなそうなんだけど、俺も含めて、その2000円で何回飯食えんのって話いだや、から。本当にそうよ。ありがたい。しかもこの状況で、やっぱ和道来い来いって
ったら、課金してくれてる人がそんだけいるってことでしょ、うん、2000円ってことは4000課金してるんだからさ、ありがたい、本当ありがたいよ、うん、でもなんかやんなよ、俺昨日やったよ、うんうん、分かったよ、もうありがとう、頑張るよ、ね、うん、はいはい、もう何なの、要約すると何、ドレさん俺結構神回作ったからっていう話を1時間聞かされたんだよ本当にこれが大体ドレさんとのプライベートの会話です。ありがとう、花火ありがとう。